は？ほう。北極？じゃあ南極？まあ両極端っていうのはこういう瞬間に生まれた言葉なんでしょうね。なんで勝ち誇ったように言うんだろう。それじゃあ本当すみませんけど。あ、ごめんね、引き止めちゃって。ん？どうしたの？ひょっとして私と友達になりたいのか。なんでいきなりタメ口？なりたいのか？うん、仲良くしようよ。じゃあ明日からでいいか？え？明日から？今日はまだ心の準備ができてない。準備とかいるんだ。わかったよ。悪いな。じゃあ。でもよかった、これで浅井くんともうちょっと仲良しになれるね。
そうなんだ。へえ、H 君ってやっぱり年上の人が好きなんだね。それでね、のりこ先生、聞いてよ。僕ね、ウサギ飼ってるんだ。かわいいわね。ぴょんたんって言うんだ。かわいいでしょ。うん、かわいいかわいい。そういえば、子犬も飼ってるんだっけ。うん、マルチーズ、かわいいよね。かわいいかわいい。熱帯魚もいるし、インコも飼ってるんだよ。よかったら、今日見に来ない？相沢くんのお家に？うん、一緒に夕飯食べようよ。僕料理得意なんだよ。どうしようかしら。今週当直なのよね。遅くなるけどいい？来てよ来てよ、変なことしないから。変なこと？なんでもないよ。そう、口が滑ったぜ。まだ慌てんな、取り乱すな。ここで余裕見せとけ。余裕のオルちゃん見せてやれ。H 君の声が実るといいね。なのに、アザイ君のことはよく知らないから。するけど、それは私がそういう人をよく知らないからだと思うんだ。